はい、熊本県公立高校入試問題、平成20年度数学資格1番いきましょう。まずは6割3、2なので0.2、終了。次、これはもう小学生の問題なので必要ないですね。マイナス6プラス1でマイナス1、終了。次、この問題、まずは6と8で通分することから始めます。一番最初、最小公倍数はまず24ということをすぐ浮かぶようにしてほしいですね。まず24にするためには4倍しているので上も4倍したい。カッコつけ忘れを気をつけてくださいね。次、8を24にするためには3倍なので上もカッコをつけることを忘れずに3倍しましょう。まずは展開します。もう通分してしまったので下は一括にしてしまいましょうか。上はカッコを外していくとマイナス 8y プラス 3x プラス 3y、 あとは x 同士なので 7x、 マイナス 8y プラスの 3y なのでマイナス 5y。 通分した24を書いて終了。いきましょう。次、この問題、まずここマイナスなのでね、マイナスなので2つの分数に分けた方が見やすいです。割り算なので分母にいきます。上はそのまま書いてしまいましょう。そうするとあとは約分するだけですよね。 A は2個になり B は消える。 A が消えて B も1個になる。あとは A の2乗マイナスの 4B、 終了。次、まずここを解いてしまいましょうね。 X の2乗プラス6マイナス3なのでプラス 3X、 あとはプラス6かけるマイナス3なのでマイナス18。こっちも括弧を外してしまいます。符号を気をつけてくださいね。マイナス 9X とプラスの18ですね。あとは X の2乗、3X マイナス 9X なのでマイナス 6X、 マイナス18プラス18なので消えてしまう。あとはこれはここまでしてもいいですね。終了。次、この部分ですね。マイナス、ルート2はそのまままだ手つかずで、その後、後ろルート5かけるルート10なのでルート50。ルート50っていうのは頭の中でこう展開できるといいかなと思いますですね。25の2倍なので 5×5×2、 あとは5が2つあるので外に出してしまったらルート2マイナス5ルート2、つまり1-5でマイナス4ルート2で終了です。はい、このペースでいきましょう。